元気な声で顔を合わせた子どもたち。札幌市内の小学校では今日3学期を迎えました。こちらの学校では感染者の急増を受け、4年生と6年生のみ体育館で始業式に出席。他の児童は教室からテレビ画面で式に参加しました。こんな風に自分にとって素晴らしい3学期になるといいですね。子どもたちも感染しないよう意識を高めていました。友達との距離が近い時が結構多いので、そこを気をつけないとやっぱ今後はダメだなって思いました。今日道内では過去最多となる1170人の感染を確認。まさに第6波の拡大傾向が鮮明になっています。市民からは不安の声も。私は国家試験を控えているので、コロナになったら受けれないのですごい怖いです。僕もワクチンは2回接種してるんですけど、早めに接種3回目できるならしたいかなと思います。また今年に入り懸念されているのは、重症化リスクが低いものの感染力が強いとされるオミクロン株。道の調べによりますと、今年に入り20代以下の感染者数が顕著に増加し、60代以上の年代と比べおよそ6倍に上ります。教育現場では感染対策も始まっています。北広島市にある高校です。感染した人のいろいろの提出は写真と。この学校では今週から分散で授業を進めています。今日は1年生が登校する一方で、後ほどみんなには見てもらいます。検証から読み取った2年生はオンラインで授業。受験を控える3年生は一部の生徒のみ対面で授業を受けるなど、人との接触を可能な範囲で避ける対策を取っています。学校という場でも感染が広がることが予想されるんですけれども、だんだん生徒の意識も高まってですね、黙食やそれから換気、そういった習慣が今ついているということになります。感染拡大が予想より早かったと話す札幌医科大学の横田教授は、まずはとにかく冷静になっていただきたいと思います。ここ1週間がまだ増加の山来るだろうというふうに思っています。その後横ばいになって下がるのか、そこはちょっとわからないところでありますが、やはりまだ数日、今週中ぐらいは増加傾向は続くと思っていいのではないかと思っています。増えていく可能性は十分考えておかなければいけない。躊躇することなく学級閉鎖であるとか学年閉鎖で乗り切るということですよね。急にその一斉休校にしろというわけではないというふうに思います。やはり学びの場を守りながら感染対策をしっかりしていくという、今それがやっぱり求められているんだと思っています。今後も増えることが予想される新型コロナ。集団生活が始まった教育現場では危機感が高まっています。